月にタッチするなんてわけないよ。I know, right?神社が建てたわけではなくてね、お参り行った人たちが建てております。で、それもらうとね、名前が書いてあるんだよ。左側にはね、日付が入っております。あった日付ね。Back on.